おはようございます。画家の小木曽です。今日はですね、こちらの写真を元に描いたという動画でございます。アムステルダムですね。オランダのアムステルダムを描いたという作品でございます。さあどうなるのか。結構ごちゃごちゃっとしているところ、どういう風に省略で見せて、そして配当の中の奥の境界ですね。こういうところをどういう風に書き込んでいったかというところを丁寧に見せております。すごく細かく丁寧に見せてますので、皆さんの参考になればなと思って頑張って動画作りました。最後までよかったらご視聴いただければと思います。それでは本編どうぞ。それでは解説をしていこうと思います。よろしくお願いいたします。今日はある種の、41×31 センチの紙に鉛筆で下書きをしました。アムステルダムを描いた動画となっております。今回のポイントとしては、書くとことそうやないところで、そうやないところがそうじゃないところ、自動翻訳にね伝わらないので、そうじゃないところの描き方なんかはある程度省略して、で書き込むところとそうじゃないところの書き込みみたいなところをぜひぜひ注目して、見てもらえるといいかなというふうに思います。でまず大きな作りとしてはですね、陰影もありますけど、まず空描いて、で手前の建物の、少し影とか、その建物の下の方に行くと光があんま入っていないからちょっと暗くなってきますよね。でそういった雰囲気を描いておいて、でもう書き出しの段階からうまくいったかなというふうに思いながら、ある種の厚口の紙ですね、オレンジ色のやつですね300g の方です。で葉っぱの方もまず明るい、鮮やかなビビッドな葉っぱを描いて、ちょっと秋口なんですけども、少し暗いところを描いてという風にしていってます。一つの色をもうなんていうか、一色だけ塗るんじゃなくて、その中にも色とかを差し込んでいって、おります。でなるべくもう影の中というのは影の中に落とし込んでいこうかなというふうに思ってます。向こうに見える境界ですね。境界というのがメインとなってきますけども、そこのところというところはまだ描かずに、もうその前のところをまず描いてってます。境界はもうほぼなんていうか空と一緒のような感じに描いていってですねで、右側の葉っぱの方はより暗くなっているという感じですね。でも本当に車とかですね、船とかものすごいごちゃごちゃごちゃっとありますので、描くの大変やと思いますので、ちょっとその辺をググっと描いて、それでも見えますよっていうかですね、全部均一に描くんやなくて、描くとことそうじゃないところ、光が当たってるとこと、影の静かな世界みたいな描き分けをまず強調してあげました。水面よりもどちらかというとそっちの方を今回は見てもらえる方がいいのかなというふうに思います。もちろん水面もですね。で、やっぱり水平垂直運動みたいな手の動きですけども、そういうところもちょっと見ていて、今水平にやっとんなとか、水平が多いなとか、垂直木々が立ってるとか、建物の、立っているとかっていうのは垂直の運動やなとかっていう、そういうところもやっぱ水平垂直運動ってね、皆さん見てるとやっぱアマチュアとプロを分けるに際して一番分かりやすいんちゃうかなと。やっぱこういう感じなんですけど、やっぱある程度水平にベシッ垂直っていうのが、もう僕らは肩からやれって言われたけどね、で今ちょっと映っている向こうの境界が水に映ってる。でそれも鉛筆で軽く下書きしましたけど、ちゃんと真下に来るようにっていうのをちゃんと見ながらやってくださいね。結構ずれてる人いはりますので、太陽があって太陽の真下に本当は来なあかんのに、違うところに太陽来てるでとか案外ありますので、注意してください。で下書きも初めの段階ちょっと止めて、一時停止してもらうといいと思うんですけど、そんなに今回書き込んでません。そんなに書き込むんじゃなくて、大事なところというのにグッと見せていこう、フォーカスを当てていこうという感じですね。でこの辺りというのは光ってる影の部分みたいな感じですけども、葉っぱとかですね、で大きくだんだんと作るとことチュッという差みたいなのをつけていっていると。その辺りとかがなんていうか、おっちゃんプロですからね、その辺の力の加減の差みたいなのは、日頃の油絵とかはある程度ビシッと描くんですけど、描いた後にどちらかというと静かな世界をわざと作ったりとかしての強弱、絵の中の強弱を後からつけていきますけど、
こういう絵に関してはちょっと初めの段階からもうその絵の具の層がですね、そんなにだいたい3層ぐらいが限界、4層ぐらいが限界かなという感じがするので、それぐらいでやった方が絵の具とかの色が綺麗やったりしますので、あんまりやりすぎない方がですね。で、まだこれ乾かないうちに描いてってます。後ろの境界とかもね、なんかあんま描いてませんけども、ちょっとティッシュで拭き取ったりとかしたぐらいで、空全部描いてぐらいの感じで、まだそのぐらいです。でちょっとこの辺は暗い色で、黒は使ってません。ウルトラマリンとバーンとシェンナを混ぜて暗い色にしてます。この色2つなんか最近ちょっと僕の中でブームなんですけど、分離色でちょっと分かれるから面白いんですよね、なんかね。でこの辺の暗い色で画面のやっぱり全体見ながらやっぱり左の方にある程度暗い色が来とうなと思ったら右の方にも持ってきてとか、おいおいは向こうに見える境界を描くんですけども、今の段階からX 状になってるね。X って知ってます？ X ジャパンって知ってますかね。X 状になってるような状態をある程度保ちながら、書き込むというか、暗い色でグッと今回アクセントをつけながら、で水に映っているところはとりあえず書いておきながらですね、そして、向こうの建物をまだ乾かないうちですね、空の方は若干乾いてきてました。で、空じゃない方、まずですね、レンガ状になっているところ、そちらの方を書いていきました。窓とかは塗り残してます。薄く青く色がかかっている、影になっているような感じという感じですかね。塗り残すとこは塗り残しつつやっていくんですけども、かなり画面の中でほとんど今回は塗っております。いい作品できたんちゃうかなと思いますけどね。そんなんばっかり言ってますけどね。たまにミスとかしてますけどね。今回はなんかですね、1時間半ですね。1時間半で描いたものです。時間はもう皆さんのびのびと、たっぷり時間ある方は時間かけられたらいいと思うんですが、やりすぎて汚くなってしまうっていうのももったいないしね。なんか自分の中で大事にしていることみたいなのをやっぱりちゃんとテーマとして右の方暗くなりましたよね、このグッとね。そうすると左側の鮮やかなビビッドな色と、暗さによってちょうどX の状態になってバッと混ざり合ってくるところにおっちゃん見えてるようにね、そこのところに境界が見えてくるみたいな構図になりましたよね。そういうまだ後ろの方はもちろん描いてませんけども、少し壁の色とかっていうのがちょっと出てきた程度ですね。この辺が土台ですね。で少し絵の具が乾いてきたらにじまなくなってくるのとか、白い上にもうある程度描いてったりするとエッジが強い線になったりすると。で水なんかもなんていうかね、はっきりグリググってしてるとこはググググって描いてあげてください。はい。擬音でございます。すみません。この辺はもう垂直水平運動みたいなのをある程度しながら横の線、垂直の線とかを中心に描いていくというですね、絵ですね。この辺なんかも垂直の、それで画面を全体を見ながら、この全体を見るっていうのがすごい難しいと思いますけども、全体で進めていける方が、端からもちろんビューッと描いていく絵とかどうしてもいろいろ見てると多くありますけど、やっぱ絵なんで一つの絵として、見た時にそしてどこ見せようかなとかですね、そういう構図とかもやっぱりこれセザンヌという絵描きさんがやっているような描法に近いかもしれません。画面全体の中でどうそしてこの線がこれでこれがこうでみたいな感じですね。難しいでしょ。セザンヌって難しいんですよ。セザンヌっていう人はね、もう大金持ちの息子さんで、親父さんが銀行をやっててですね、本当にその、遺産を受け継いでもう悠々とやっていて、ほとんど絵売れてないはずですよ。ゴッホよりも本当は絵が売れてないかも。ゴッホは生前1枚売れてますもんね。でもそれをフランスの方の画材屋さんに飾ってて、若い作家が「うわこれ誰やセザ」完全に乾燥させますと。オランダというところはもう何度も話してますけど、オランダというところも芸術の都ですよね。皆さん知っているここでようやく後ろの境界完全に乾燥させた後に後ろの境界を描いていってますけども、やっぱり僕が大好きなレンブラントとかね、フェルメールとか、後のもっと後になりますけどゴッホとかが生まれたというところですね。あとモンドリアンっていう絵描きさんもオランダですよね。
から巨匠たちが生まれた。そしてこのアムステルダムはレンブラント・ハルメンスゾーン・ファン・レインという人がですね、フェルメールはデルフトっていうところちょっと行ったところですね。距離的に前調べたことあるんですけどね、どれぐらいやったっけ、100キロぐらいやったっけ、こっから福岡ぐらいかなちょっと調べたんですけどね、一回ね、だからレンブラントのアトリエみたいなのがあったりします。まあすごくなんていうか収集癖が強くっていろんなもん買って破産してしまうみたいなお話とか有名ですよね。なんか買ってしまう人っているじゃないですか。いろんなもの集めて、もううちの旦那がまたこんなの買ってきたんだよとかって言ってね、別に骨董じゃなくてもなんかを買い集める。こんなもん今電子書籍でいいでしょとか、漫画を全巻買ってくるとかね。私も昔あったりしましたけど、今はもうねそんなしないですけど、後ろの方書いていってます。そうするとですね、周りの大きくどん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 作ったのとギュッと細かい描写みたいなのがうまくバランスよくなってきませんかね。これも無理やり言わしてる感じありますけど、やっぱ脇役は脇役としてちゃんと必要なんですね。で、主役というのはまた別の今回の場合はある程度細かく描いていくと。で、絵の具もちょっと薄めに描いてると。で、手前の方はどっちかというと濃厚な絵の具でダッと描いて、後ろの方はある程度水を多めにしながら透明水彩らしく透明の層を重ねていくっていう風に描いていくという方法でやっていってます。ね、で後ろの方が出来上がってね、少し手が入ってきたら全体を見てあげて、さあどうかなとかっていうことをまた確認しながらですね。もちろん端から端までずっと細かく描いていくとなってきたら、例えば、形とか転写して、本当にもう緻密にやっていけばいいんですけど、私個人的にはそういうのを油絵でやってるので、水彩画とかになるとちょっと力抜きたくなったり、水彩絵の具の面白さとかを楽しみたくなっちゃうんです。だから別個のもんやと思ってるんですね。なんか本当に毎日ね、なんかフランス料理食べててもね、フランス人は飽きひんかもしれんけど、日本人やったら飽きるんじゃないですか。わからないです。飽きないかな。たまにはね、ラーメン食いたいじゃん、チャーハン食いたい、餃子食いたいなとか。水彩画が餃子とか言ってないですよ。透明水彩が全然また別のもんやっていう風な例えで今言うたんですけど、美味しい中華ね、高い中華もあったりしますもんね。銀座にすんごい高い中華屋さんあるんですよ。3万5万7万のコースで中華、すみません、また料理の話になってきそうなんでやめてもやめんでもいいんですけどね。ちょっとこの辺は細かい描写してってますけど、僕のお付き合いのあるその銀座の画廊さんがあって、もうすぐ100年になる画廊さん調べてみてください。あと3年か4年なんですね。僕はそこで個展とかね、この間もしてたりしないかな、わからんけど、その社長さんがよく佐賀に遊びに来てたんです。佐賀にっていうか九州でお仕事の時は佐賀に来て、そこの中華屋さん佐賀にあったんですね、もともとね。すみません、ちょっと細かい描写を少ししながら全体見ていくと。でよくいつも行く九州来たらそこ行って上海ガニとかあるから、でそんなに高くないリーズナブル、僕も何度か行ったことあったんですけど、でその人が今度銀座に移転するんですよって、コロナの前やったですね、2018年か19年やったと思うんですけど、ただコースでしかやらんと。で3万5万7万のコースやってて、すみません、これね激落ちくんで拭き取ってます。雲のエッジがちょっと強くなったと。でそんなフレンチじゃあるまいし絶対流行らんやろうと、その社長さん副社長さんはおっしゃってたんですけど、めっちゃ繁盛してるらしいです。銀座に移転したんですよ。2018年か19年、何の話してる、高い中華の話で思い出しましたすみません。私の場合はそういうふうにですね、透明水彩は今の現段階はその写実的に描くというよりは、どちらかというと紙、今ある種の粗めというのが僕の中でちょっとブームが来てて、やっぱおもろいです。で私本当に画材変わる人なんで、油絵に関してはほぼ変わってないですけど、水彩絵の具に関してはすごく変わってます。なんかずっとイラストレーションボード上のものが多かったですけど、ワトソンとか昔使ったりとかですね、いろいろ変わってきて、今はある種の粗めと。細かい描写するんやったらやっぱ細かい目の方がええんちゃうかと思っていたりしたんですけど、あんま変わらないっていうか、逆になんかなんかざらつきみたいなのを生かして、なんか水彩絵の具が入っていく感じ、食い込む感じがちょっと僕は好きやなっていう。すみません、それでこの辺中心のあたりとかにちょっと暗い線とかを入れていっております。
なんかそういう感じがします。皆さんもですね、本当に画材も私はこれやって決めつけすぎわからんですよ。僕はそういうタイプなんで、あれこんな画材もちょっと使ってみようかなとかいうね、これなんかラフィーニという筆ですけど、昔は一時なんかこう掃除してた時に落ちてた筆をずっと使ってた時期ありましたもんね。僕多分 YouTube 始めた頃その筆ばっかり、星雲堂かなんか言ってね、この筆めっちゃいいっすわって言ってたけど、今全然使ってないですもんね。使いすぎるとやっぱ軽なんで、動物とか、あとは化学繊維の系とかやったりするんですけど、やっぱりどうしても傷んでくるわけじゃないですか。洋服とかでもずっと着続けたりすると傷んでくるでしょ。ヨレヨレのシャツ、うちのチビとか夏場もヨレヨレのシャツ着てるじゃないですか。この本当にもうなんか昭和、あんたんとこどんな服着せてんのぐらい昭和な、こうダラダラ、うちの弟なんかこう前掛けしたがらないですよ。だからよったらったらったらなんですけど、今なんか仮面ライダーブーム来てて、こうタオル巻いていってますわ。ここもうマフラーじゃなくてタオル巻いて、それゴムで縛ってね、すみません。そして後ろのですね、筆先がペッとなってる筆をガッとね、でそういうこうなんちゅうの、そういう筆を買ってるわけじゃなくて、ボロくなった筆とか、僕はそんな使ってます。だからその辺っていうのは皆さんこう臨機応変にで、右のこう暗いところをこう毛先があって、これは今ラフィーニの筆ですけど、ちょっとバッてなってる筆とかを使ったりとかして、描いていっております。やっぱ後ろの方とか密度上がってきたら、ちょっと前の方を密度を上げるというより、少しこう複雑にはせんといかんかなって思うとこはそんな風にしたりとか、いやいやここは色面の方がかっこいいかな思ったらそのまましたりとかしてます。こういうところはちょっとなんか毛先ピッとなってる細い筆とかでチュッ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 っていろんな方向にねやるようにね、こうしてくださいね。ビビビビって、していってたりとかします。この辺はちょっと鮮やかな、黄緑色みたいな感じでございます。いやなかなかね、アムステルダムとかは本当にこう面白いですもんね。なんかね、行かれてみてください。だいぶやっぱ国が違いますもんね。ヨーロッパの中でもまたこういろんな法律やらなんやらも違いますもんね。黙々としてる、なんかうわこれなんやと思ったら、そういうこうね、なんか日本だと違法なもの、僕やってないですよ、もちろんね。やれる場所、もう海外と合法のとこもあったりしますからね、とかですね。それは多分観光客用なんですけど、いわゆるこう日本でいう立ちんぼっていうんですか、今新大久保あたりになんかよくいてはるんですかね、大久保公園、知らないですよ。あれが本当にこう昼間っからもうこのすぐ近くやったと思うんですけど、ガラスの向こうにね、言い張るんですよ。何も着てはらない。もう日本よりもっと堂々としてるんですよ。裸で言い張るんですよ。そういうお店が堂々とは、観光客用なんやろな、これと思いながらですね。もちろん行かないですよ。すみません。とかですね。もう安楽死とかが確かね、そういう法律合法っていうかね、らしいとか、もう本当そういうのも全然違いますけどね。ここはやっぱりこう干拓地で埋め立て地なんで、こうね、こういうふうにこう水路が張り巡らされているというですね、すみません、オランダの合ってるかどうかわからない適当な豆知識を喋ってしまいましたけども、ゴッホとかが生まれたり、レンブラントとかがですね、とかですね、思ってちょっとこう拭き取りをしてます。今拭き取りね、ちゃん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 ということでございました。こんな塩梅で、最後密度をちょっと上げていくんですけど、これ拭き取りとかもやっぱ濃厚な2層以上やってる方がやっぱ取れますよね、やっぱね。だからちょっとそういうのもなんかやったことないっていう人はちょっと濃いめにやってみるとかっていうこともあっていいかもしれませんし、大きなこうストロークの仕事があってもいいかもしれませんし、いろいろ試されてみてはどうでしょうかね。べんべんとこう書いていきました。この 31×41、なんかちょうど僕いいですね。もっと大きいのこう、買ってみましたけどね、それで17,000円ぐらいしてびっくりしましたけど、一枚一枚大事に書かなあかんなと思うんですけどね。1枚いくら計算なのかな、500円10枚で5,000円ちゃうな、1枚800円ぐらい計算なのかなね。なかなか紙も高鳴ってまいりましたね。最後こう細かい描写を最後の方ですねしていっております。ということでちょっと大きな作りからこの辺のこうなんか壁のところにうっすら一番初めの青がうっすら透けて見えたりしてます。そういうのもすごい綺麗やったりしますので、よかったらですねぜひぜひこうアップにして見てもろたらいいかなというふうに思います。皆さんスマホとかで見てたらグッとしたらこうねアップにできます。これも一応動画上アップにはしてますけど、アップにしてみても面白いかなと思いますし、紙と
なんていうかその食いつきみたいなのとかっていうのは僕は非常に面白い画材やなというふうに思います。そして細かい描写をしていってます。面相筆ですけど面相筆でそうこの辺をちょっと最後見せたかったよな、確かな。なんか車ってはっきり書かんでもちょっと窓がちょんと書いてあったり外側からちょんと書いてあったりしたらなんかなんかの建物なんていうのに見えるなっていうか、全部船っていうのをググッとくくらんでもちょっと引き締めるだけでも船に見えたりとか車に見えたりすると思うんですよ。だから両サイドに車船ってあるんですけど、そんな書いてないんですね。でわざとそういう風に止めてますし、これぐらいで見せた方が逆に後ろの見え方って生えてこんかなっていう、生えてこうへんかなっていう風にわざとしました。この辺そうですね。窓とかをちょっと窓っぽい感じを描いておいて、もちろん写真見ながら描いてますけどね、というところとかを押さえてあげたりとかして、ちょっと密度を上げていきましたね。この辺の木々の隙間にちょっと見えるものとか、そしてちょっとここもう一回ちょっと暗くしようかなと思って、この辺っていうのは画面が全体が出来上がってくるにつれて、またですね見え方ちょっと右の方寂しく見えますもんね。でそこのところ細かく描くというよりは色を落とすことによってある程度左側のところと響かせ合うというようなことをしていってます。そういうこともなかなかテクニックですけど、別に細かく描かなあかんっていう僕わけではなくて、ここ見せるためにはここはこういうふうに書いてあげようとかっていうふうに割り切ってあげるということもあっていいのかなというふうに思いますし、そういうふうにもう省略と強調ってもよく言うたりね、密とかっていう言葉使ったりとかしますけれども、そういう風に描いてあげたりするとかっこよくないですか？どないですか？ちょっとかっこよくなったりするんちゃうかなと。この辺は逆にもうちょっと隙間ちょっと描いてみたりとか、また水平運動みたいなんで少し向こうに見える橋のとこの暗さみたいなのを描いてあげたりとかして、密度をちょっと上げていきました。そして水に映っているところもどのくらいまで描けばいいかなっていうバランスですね。絵の中の全体のバランスの中でどこまで描けばいいかなとかっていうことをちょっと考えていっているということですね。めちゃくちゃもし細かく描いたら多分上のこの境界とかもっと細かく描かなあかんようになってくるんですよ。でもちょっと絵としてはうるさすぎんかなと、水彩絵の具の良さみたいなのがちょっと損なわれてしまうんちゃうかなとか思ってしまうと。でその辺をバランスよく止まったりっていうことができながら、ちょっと客観的に自分の絵を見るということを覚えられていくと、皆さんもすごく成長すると思いますという感じで、ここの水に映っている、緑、ちょっと秋口のあれですけど黄色くなっている紅葉している緑とかっていうのと、壁のこの赤がすごく映えているいい作品になったんじゃないかなと思います。少し不透明の白とかも、少し入れながら描いていきました。どないでっかということで、本日もご視聴ありがとうございました。この動画良かったらチャンネル登録してない方、ぜひまたグッドボタン、コメントいただければと思います。間違いあったらコメントにいただければと思います。それではまた最後までよろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。いかがだったでしょうかね。書けそうですかね。省略と強調みたいなところなんですけど、あとは水平垂直運動、意外と手の動き見てるとそういったところ、私の動画たくさんありますけども、そういったものをググっとまとめた感じのいい作品になったんじゃないかなと思います。これからもご視聴よろしくお願いいたします。それではこの動画よかったらグッドボタン、チャンネル登録してない方ぜひよろしくお願いいたします。それではご視聴ありがとうございました。以上です。チャンネル登録よろしくね。今年もよろしく。2号の